長野県の皆様、こんばんは、ヤミーです。今日ご紹介するのは、子供から大人までみんなに愛される大人気メニュー、家庭料理の定番、鶏肉の唐揚げをうんと美味しく簡単に作っちゃいましょう。今日も楽しく3ステップクッキング。ステップ1、鶏肉の下準備。鶏もも肉は一口大にカットし、ボウルに移し、砂糖、塩、酒、醤油、卵と一緒によく揉み込みます。ステップ2、衣付け。ボウルに薄力粉を加え、一度揉み込んだら最後に片栗粉をまぶします。この片栗粉がポイントです。薄力粉だけで作るより衣がサクッと軽い仕上がりになるんですよ。ステップ3、揚げます。フライパンに油を注ぎ、中火にかけ、油が冷たいうちに鶏肉を一切れずつ並べ入れます。軽く揚げ色がついたらひっくり返し、全体が同じ揚げ色になったら一度取り出します。油の温度を190度の高温に温めたら、鶏肉を戻し、カラッとするまで揚げます。高温で2度揚げするのがサクッと仕上がる極意です。面倒に思ってもこれだけはマストでお願いします。油を切り、器に盛り付け、レモンを添えれば完成です。外はカリッと、中はふっくらジューシーに、感動ものの絶品唐揚げをぜひご堪能ください。テレビの前の皆さんも3ステップで簡単ヤミー。公式ホームページでは過去に放送したすべてのレシピがご覧いただけます。揚げ物の温度管理って大切ですよね。そんな時に便利なのが油温度調節機能。温度を設定するだけでコンロが自動でその温度に調節。具材を入れた際に油の温度が下がっても一定の温度をキープしてくれるので、揚げ物の失敗がぐーんと減らせます。皆さんもガスで美味しい時間を過ごしてみませんか。プレゼンテッドバイ長野都市ガス。